とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、タワー更新されましたね。攻略、やっていきましょう。まだ初見ですね。今回25回、短めだね。これで、テンペストゴーレムとか、邪悪なレース出てこなければ、早いんじゃない ?30 分以内でいけるんじゃないかな。まあ、とりあえず、やってみましょう。投資で行きますね。投資で行きます。最初の装備、別にいいエンチャントはないですね。おっと、いきなりここか。はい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 。おっと、びっくりした。いきなりしょっぱなから、攻めてくるね。攻めるね、ほんと。危ないよ。オッケーオッケー。これこれ、ちょっと待って。やるね。うん。今回結構やりやがるな。おいおい。あぶね。よし。あそこのクリーパーもちょっと爆発させておきたい。あ、でもまあまあ。うんうん。出してしまえばもうなんてことないか。いやいや、クリーパーの数よ、本当に。驚きの数出てきますね。はい。一回クリアです。まあまあ、一応注意していけば、爆発も食らわないし、まあいいんじゃないですか。いや、でも、クリーパーの数にはちょっと、驚きやね。まあ一回でね、武器を変えたとしても、そんなにね、後々まだ使えないと思うんだよね。ああ、アイアンハンドアミュレットはまあありかな。いや、いいや。うん、何も取らずに行きます。食べ物を食べるか。なるほど。はいはいはい。ここのステージも久しぶりだな。ああ、はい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 。ちょっと待って。レイスは早めに片付けときたいね。うん、動きにくくなるからね。ちょっと待って。こいつひるまないね。あ、ハスク、ひるまなかったか。オッケー。ハスクだらけだな。ほんとに。ハスクだらけです、ここ。でもそれぐらい?ああ、ハスクと、レイスしか出てこないようなステージか。問題ない。TNT は持っていかんでいいね。あぶれ。ハスク、さすがの攻撃力。まだいるのかい。終わり。はい。なかなかちょっと癖の強いステージが多いね。あー、で、そこで、傭兵がまた出るな。傭兵入れて、雪玉でもありだよね。あえてベックス持って行って、ビーストバースト狙うとかそういうのもいいかもしれない。ここなんか持っていきたいね。傭兵行くか。ね。傭兵の、雪玉2ぐらい入れてりゃだいぶ違うからね。うん、HP も1100から1300に上がってるので、まあまあ、ちょっとは違うでしょう。どんな感じだ、ここは。はいはいはい。クリーパー多いね、今回。今回、ほんと、クリーパーが結構、おお!お前ら出てくるの?いや、ちょっと待て。ちょっと待て待て。シュルカーいる。ちょっと待て待て待て。マジか。嫌なやつ。うわ、マジで。おい。戦いに行く。ほんと。ちょっと待って、怖い。うわし。ここほんと戦いにくい。よし。オッケー。行け。よし。なんじゃここ。すっごいや。
このシュルカー追っかけてくるの本当にね、ちょっと惜しいな。はい、うーん、1,2,3回なかなか厳しいっすよ。めんどくさいステージ。あー、流れ込む魂持っていってもいいよね。そうね、クレイモアはいい攻撃力があるな。クレイモアでいきます。いや、いら、まあまあ持っていこう、持っていきましょう。で、エーリと追い打ち11入れとけばいいかな。しゃ、普通の剣では若干ダメージがきつかったか。嫌な場所を、よし、オッケー、雪玉間違いない、オッケーオッケー、終わりか。いや、まだいる。あ、お前か。4回はまあまだマシだね。装備変えなかったらちょっときついか。どうだろう。乱射にしたいけどもいい炎茶がついてないので、今回はちょっとステイでいきます。靴を入れていってソウルを貯めながら行くっていうのもありかなとも思うけどね。いいか。クリーパー多そう、ここ。はいはいはい、クリーパー絶対いるでしょ、ここ。じゃあ、ああ、はいはいはい、あ、どこ投げてんの。まあいいけど、よし、オッケー、ナイス。おーおーおお、矢がやたら出るね今回。今回余裕、矢が結構出てきてくれて嬉しい。コグ、あー、ありだね。長弾ついてるからあり。影の断片もあるのか。こう影突も今回いけるね。一応コグ取っていこう。ちょっと待って。ちょっと待ってね。待ってね。じゃ、長弾2入れとこう。いきます。はいはい、おーおーおお、なるほどね、なるほど。今回結構、クリーパー多くない？今回のステージさ、とにかくクリーパーがやたら来るんだけど。オッケーオッケー、いいね。コグがめちゃくちゃいい感じ。じゃあ、まだいる？そこの上か。あ、違う、お前か。6回クリアでーす。まあ、若干クリーパー多めだな。なるほどー。あー、バーストクロスもいいなー。あ、でもまあ攻撃力は断然か。コグ断然上だな。まあボスがね出てくる可能性もあるし、ちょっと火力を持っときましょうか。パワーシェイカー入れていこう。エンチャは1か、1なら何も入らないね。ここがちょっと怖い。あの急なクリーパーが出てきた時がちょっと対応しづらいかな。じゃあ敵が湧くところにはちょっと注意しよう。 OK、 いいね、いいよ、来る。あ、クリーパーいないか。あ、いなかった。来るかなと思いきや全然来ない。おお、釣り竿。釣り竿ちゃんが今回もある。
持ってく？釣り竿持ってこうか。うん、まあって別に損はないしね。アーティファクト欄も空いてるし、一応持っていきます。使うかどうかわかんないけど、うん、待てちょっと待てダメだ、これここにいちゃダメだ。待てここにいちゃダメなやつ。おいこれひでえな。うん、これ場所ミスったら死ぬぞ。おいえらいこっちゃだな。えらいこっちゃだよ。じゃあ、オッケー。なるほどね。すごいよ、本当にここ。うん、最初の攻め方がえぐい。まあ、クリアですね。これ、位置取りミスったら、これやられるわ。ここ。要注意です。あー。力の弓攻撃力あるからな。でもいいや。いりません。商人。で、次は、ボスかな？まあいいや。パワーね。これ傭兵そのまんま行く？傭兵上げてそのまんまこれをパワーアップさせていくか。クレイモアは釣り竿使えないしね。ちょっとやめとこうかな。いやでもなんか傭兵もったいない気もするんだよな。コグにしようかね。コグ今回はもうクリアまでコグでちょっと頑張っていこう。うん。まあ、途中でいいやつ出たら買えるけど。とりあえず、行きます。で、ボス何が来るかね。長弾と、エイリを多めに入れとくか。何が来る？ 1 体 ?2 体どっちだ？ 2 体でしょ、どうせ。1体か。よし、なるほど。OKOK。あ、うん、コグで正解だわ。ここで、コグクロスボウの、相談で、危ない、あ、ちょっと待って、回復しただろ。ちょっと待って、俺、回復したって、今。もう、やられた。いや、でもこれ、うん。いける。とにかく、これで攻撃して、パワーシェイカーでね、で倒していって、で、コグクロスボウで、OKOK。ボス含めて、長弾でダメージを与えていけば、OK やね。OK。じゃあ、もうさっき、回復したと思ったんだけどな、押せてなかったね。はい。スノーアーマー変えようか。うん。そろそろ、防御力がちょっと弱くなってるので、これでポーションバリアでいきますね。では。あー、前こんなとこあったね。ちょっと待って、ポーションバリア入れよう、一回。2でいいわ。うん。とりあえずはね。で、ちょっと待て。だいぶ攻撃力が足らなくなってきてる。その時のための。やばい。やべえ。追い込まれた。危ね。でも今回矢がほんと結構出てきてくれて、いいね。すごいいい感じ。おい。ん？ああ、これで終わりか。はい、11回。そろそろ武器変えたい。武器が欲しい。また？クレイモアはいらないよ。
グレイもはいらねえな。いやでもね、ちょっと変えとかないと本当に攻撃力が足らない。でもエンチャポイントも欲しい。ちょっともう一回だけ頑張るか。うん、ここの回だけもう一回頑張って行こう。パワーシェイカーあればいけるんで。とあとあれか、エイリを3にすればまあまあ一発最大が1400ぐらいのダメージになるのでまだマシかな。うん、これね釣り竿連打できないんだ。できれば強いんだけど。よし、上になんか、あ、おいおいおい、パワーレイスかい。オッケー、おい、いいね、よし、倒しきれてない。うわ、やっぱ火力が若干足りてない。よし、何がいる？おいって。おっしゃ、オッケー。終わり？タワーレース、遠い。武器が変えたい。武器、お願い。あー、メイスか。でも森の矢筒もいいな。いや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 、メイス変えよう。え、メイスでいい？なんかダメな気がする。森の矢筒刺して、なんかそれがいい気がする。うん、 OK。 ちょっともうちょっと我慢しましょう。何が出る？ OK。 おいおいおいおお、でも強い。森の矢筒最高、これ最高だわ本当。よし、あ、これもうほんと小袋相撲をしっかり使っていけば、うんうん、近接武器今のところまだいらないわ。うん、さすがの攻撃力だ。よっしゃ、でここで武器が出てきてくれれば OK。 え、テンペストはキノコいったっけ。いやでもなんかね、テンペストじゃないんだよな。テンペストじゃないんすよね。愛のメダル変えていきます。いや、いつまで俺この釣り竿をさ大事に持ってんのよ。いや、ここ前々回すごく難しかった場所じゃん。怖えな、怖い怖い。なんか変なの出てくるんだよ。大丈夫か？ OK、 いけ、ナイス。やっぱ愛のメダルだね。愛のメダルはもう最高だわ。うん、ほんと使いやす、特に問題ないね。もうあと10回ぐらいでクリアですね。頑張ろう。あー、これでも一応釣り竿は使えるけど、いや違うんだよ、これじゃないんだ。でもそろそろ変えとかないときついか。うん、変えとこうか。まあボスが来た時はちょっと怖いしね。いやいや変えない、このままいく、いけるよ、まだいける。うん、愛のメダルと森の矢筒あれば、まあ大概のことがない限りいけるよ。うん、でここで愛のメダルでこっち側倒しててもらえばいいでしょう。 OK、 よっしゃ、いいね。爆発する、あ、しないか。よし、
まあ問題はないね今のところ。あとは森のやつでガシガシいければもう終わるでしょう。はいはい、では次の回行きましょう。おお、そろそろ武器、そろそろ武器よ。ああサイスにしよう。サイス、サイス、待って、工具は、いや、いいいいいい、こっちのまんまで全然いいわ。サイス、オッケー、よかった、やっとねこの釣り竿が使えるようになったね。衝撃波ぐらいでいいか。ポーションバリア入れたいしね。これでいきます。んで、コグだな。今回はもうコグをあげるって決めてるんで、もうコグ。はい。で、ボスは、まあ、このね、衝撃波のレーザーで倒せるでしょう。無理か？厳しいか？でもまあそこそこはいけるはず。コグのね、森の矢筒もあるし、大丈夫よ。いきます。何体？おう、2体か。はいはいはい。いっけ、楽勝、いいね。いやいや、これ武器選び俺正解だったかもしんないよ。あードラか。いやドラ、うん、確かにボス戦では使えるけどね、釣り竿使えばちょっと威力が過剰になりすぎるんだよね。いらない。うん、雑魚戦とかを注視して愛のメダル、うん、の方がいいよ。 OK、 そのまんまいきます。森の矢筒もね十分強いし大丈夫よ。しゃあ、あーそうかそうかそうか。しゃあ、れあれあれ、あ、あ、あ、なるほどね、あそこでガードされてたわけね。あ、若干の段差だったら当たらなくなるんだ。でもまあ問題ない。OK。当たらないんかい。よし。ここ嫌いなんだよな。まあいいか。いけ。突撃。突撃。いいよ。いいね。いやもうこれになったらもう無敵か、ほぼ。いや無敵ではないけどなんとかいけた。よし、いっけ、あぶね、おしまい。うんうん、装備選びはまあまあいい感じじゃないですか。 OK。 でもまあな、序盤が結構難しかったね今回はね。まあこれから難しくなるかもしれないけど、次はどんなところだ。防具もねそろそろ変えたいけども、いいやつは別にないな。そのまんまいきます。まあポーションバリアでなんとかいけるでしょう。え、衝撃波に弱体化乗らないよね。乗らないわな。それならアイテムボーナスを入れてた方がいいか。うん、1ぐらい入れとけ。ないよりマシだから。1入れて、まあまあ、出てきてくれればラッキーかなぐらいに思っとけばいいんじゃないですか。ちょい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 。嫌なやつ。いけ。ナイス。いや、いいよ、いいよ、いい戦い方だよ。いい戦いっぷりだ。ちょいちょいちょい、もう、投げてきちゃダメだって。よっしゃ、19回クリアでーす。まあ、リッチがちょっと鬱陶しいぐらいで、いけるね。あー、メイス、ダメージは増えるんだけども、これ衝撃波が飛ばないんだよね。珍しい。珍しいクールダウン2だよ。まあ、
過剰になるから別にいらないけど、ぬすっとにして防護つけてもいいかな。いいかな。オッケー、これでいきまーす。ではエンチャを入れましょうか。まあ防護はいるわな。まあ2でいいかな。でも他別入れることはないか。最後の叫びは1個入れてたらいいね。まあちょっと余らせときましょう。これでいく。何出てくる？ソウルも若干溜まってきたね。いけ。お前上から来るんか。でも大丈夫、衝撃波ビームで何度でもなる。おお、やべえな。あははは、いけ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 、オッケー。いや普通に行くとここきついぞ。普通ここはちょっときついかもしんない。この衝撃波だからまあ結構楽に見えてる感があるけども、普通に行くとここ難しそうだぞ。オッケー。で今回多分キノコは出ないね。おそらくキノコは出ない気がするな。どこいる？あ、いた。はい、20回クリアでーす。ほう、ここでゴーレムか。まあいらないけど、スケールもいいんだよね。でもエンチャントが全然良くない。このままいきます。一応攻撃速度上がってるので、普通に殴っても倒してはいける。けどまあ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 、レーザー使えるならレーザーでいった方がいいかな。でもちょっと、攻撃力もうちょっと上げたい感じだね。もうちょっと攻撃力上げたいな。 OK、 いいよ、いいね。衝撃波がもうちょっと火力上がったらいいな。嬉しいな。あ、嘘だろ。もう、あれ、あ、なるほど、最後の叫びだ。最後の叫びだった今の。いいね、役に立ってくれたね。21回クリアでーす。次行きましょう。今回、ま、パーッといったら30分以内いけるで、これ。まあまあ問題はボスだけどね。何が来るんだろう。エンチャントよくねえなー。いや、よくないわ。エンチャント全然よくねえ。そのままいきます。で、ここね。はいはい。特に問題はないか。おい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 、ちょっと戦いにくいんだけど。ネクロマンサーとか出るかな。どうだろう、何が出てくるかな。ここ、クリーパーは特攻してこないか。あ、いや、全然大丈夫だな。いけ。あー、はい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 。お前が出るわけね。しゃ。でもまあ、一体だけか。特に問題あるわけではなかった。いくぞ。終わり？ 22 回クリア。このまんま多分ボス行っても、ちょっとね、火力が足りないんで武器が欲しい。でも剣か。いや、あんまダメージは、こっちの方がダメージ上だわ。いりません。で、ここ、ちょっと待って、エンチャなんか入れる？いいや、そのままいけ。待って待って待って、ミスった。あいつに使うのはちょっともったいなかった。でもいいか。いいね。愛のメダルね、クリーパーに使うともったいないんだよね。じゃあ、
あ、火力が若干足りなくなった感じはあったけども、まだいける。うん。まだ全然いけるわ。オッケーオッケー。いいよ。いいね。おお、楽勝じゃん。クリーパーがちょっと多いけどね。あ、今回コグクロスボウすごくいい。お、あ、いや、ダメだ。ダメだ。ツルハシいいけど、レーザー出すには、あれだ。キノコが必要だわ、これは。え、ちょっと待って。25% 速度アップでいけたっけ？いや、わからん。怖い怖い。やめとこう。うん。ここはもうこれだわ。森の矢筒が間違いない。あー、雑魚が出てこないんだったら、愛のメダルと変えてもよかったね。まあまあ、このまま行きましょう。こっちだろうな。多分ってか間違いなくこっちだわ。で、エンチャは先に入れとこう。共鳴。うん。共鳴が間違いない。113か。で、何がついた？ん？おー、鋭利ね。いいんじゃない？で、ビームも1729。あー、悪くないですね。で、防護も一応1だけ上げておきましょう。で、コグクロス、なんか入れる？なんか入れるか？あー、ヒューズ入れとくか。で、こっちもまあまあ何でもいいけど、まあ、帯電でも入れとけ。では、ボス。なんだ？なんだ？多分、ドラなくても一気に削れるとは思う。なんだ？うわ、イリュージョナーが残った。嫌だな。あ、でも、ブラインド、なるギリギリ前に倒せた。オッケー。はいはいはい。ボスは、反対ね。こっち側から先倒したが良さそうね。うん。まあまあ、どっちでも良かったけど。はい。では、初見、一回やられましたね。でも、あれはね、ほんとミス。ほんとに。ポーション使えてたはずなんだけどな。まあ、報酬を見てみましょう。なんだ。あー、なるほど。なるほど、なるほど。まあ、季節装備だから、いいのだったら欲しい。なんだ。冬か。まあ、一応取っとこうか。見た目はいいからね。うん。ツインボウと一緒なんだよな、これね。はい。では、これでいきます。はい。ということで、今日はタワーの初見攻略やっていきました。まあ、今回、序盤の1、2、3回がちょっと難しいかなってぐらいで、あとは特に、難しいところはなかったかな？うん。あ、で、今回はね、コグクロスボウ。あれ、とにかく役に立ったので、持って行ってみてください。コグクロスボウと森の矢筒。すごく良かったですね。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。